どうも、物件です。いや、暑いです。本日日曜日、今お昼が過ぎたぐらい。暑い、夏に戻っちゃった感じですね。もうね、物件暑いのが一番嫌いっていうか、もう苦手なんですよ。なんでね、最近涼しかったもんでよかったなーなんて思ってたんだけども、昨日も今日も暑い。そんな感じで本日の作業、前回でね、ボールの加工取り付け位置が出て、取り付け前の磨きをやって、昨日オーナー様にちょっと見ていただいてね、もうこうやってやるしかないですって説明して、オーナー様も納得してくれたので、いよいよここのモール接着、上の部分だけですけど、ここを接着しちゃおうかなって思います。でここの位置をもう接着してバッチリ決めてから、この下側の取り付ける部分をまた少々加工して、取り付けれるようにしていきたいと思います。今接着するためにね、位置出しを、確実に脱着したりしてて、分かんなくなっちゃうので、この位置ですよって印をつけます。でボディ側のテープは、接着するときにコーキングで接着しちゃうんですけど、そのコーキングがこうはみ出して、なんていうんですか、ボディの方にビタビタはみ出しても大丈夫なようにしときました。余談ですけどね、こういう古い車で、まあこれはもう色塗り替えちゃったんで、しっかりと足付けもして密着してるんで大丈夫だとは思うんですが、まあ今までも何回もあったんですけど、こうどうしてもこういう風にこうなんていうんですかね、マスキングをする作業って結構あるんですけど、まあ、そのマスキングをして作業をして終わったと、これ剥がすでしょうって、ペリペリペリってそうすると、この塗装ごとね剥がれてきちゃう車ってあるんですよ。まあ年数が相当経っちゃってて、相当古いこうボディがこう劣化しちゃってるような車とか、どこの台が塗ったか分かんないんですけど、こうなんていうんですかね、普通にもう何もしないで上からパーって塗っちゃったようなやつとか、まあそういうのだと、まあ、要するにこのボディの塗料っていうのがきっちり密着してないもんで、こういう粘着系のものを貼って剥がすと、そっちに劣化してる塗装がくっついてきちゃうとっていうことがあるので、古い車をやるときはね、なかなかね神経使いますよ。笑っちゃう時が結構ある、まあうちのお客さんでも結構いるんですけど、まあ、こういう作業お願いしますねみたいにして入ってきてやって、やっぱこうやってさあ終わったっつって剥がしたら、もうそこベリベリ全部取れちゃったもんで、屋根を全部塗らなきゃならなくなっちゃったっていうこともねあるんですよ。でそういう時ってもう、まあ、例えば剥がれちゃったから何とかしなきゃって塗らなきゃならないっていうふうになるんだけど、その部分をお客さんに例えば請求したとするじゃないですか。剥がれちゃったんで塗り直したからお金このぐらいかかりましたなんて言うと、もうお客さん絶対なんていうかな、いい思いはしないと思うんですね。なのでそういう時はしょうがない、まあしょうがないっていうか、まあ、こっちの責任になるんでね、屋根全面全部、整形からやって、最後クリアまでやって、その代金はいただけないんですよね。そういうのとか結構あるもんでね。お客さんの方はやっぱそういうとこまでわからないんで、ああ、そんな剥がしちゃったのはそっちの責任だろうが、ってなるもんで、もうそんな目に見えてるんで、もうしょうがないやるんですけどね。
きっちりね、全てが、ね、そういうことが分かってるオーナー様たちっていうのは話が別なんですよ。この車のオーナーさんもそうだし、あとうちで作業やってくれてる人たち、ほとんどの人が、そういうのは、こういう古い車、古いアメ車っていうのがどういうものかっていうのが、いろいろ理解してる方たちなので、幸い、今のところこういうのでね、申し訳ないけどっていうのも結構あったんですけど、ああ大丈夫だよって言ってくれる人がうちのお客さんは多いです。他のこういうショップってもすごいいっぱいあるんですけど、なかなかそのショップ側の人っていうのはそういう話なんかしないでしょう、私は言っちゃいますけどね。まあ私はなんていうのかな、どっちかっていうともうお客さんに恵まれてるタイプなんで、まあ、その代わり来てくれる方たちがやっぱり長年こういう車を乗り継いできてる方とか、ご自分でもちゃんと手を入れていじるような方たち、そういう方たちが多いんでね、理解してくれる方、お客様が多くて、結構助かってます。最初の一つ目、接着が終わりました。こんな感じですね。で、ちょっとこのまま硬化するまで他の部分はまだつけないでちょっと待ちます。こいつががっちりくっついてくれれば、そこから他のパーツを、隣のパーツを、こうなんていうんですかね、こう 100% ぴったり合ってないんで、こうちょっとずつ力をかけながらつけていくことができるんで、まずはこの効果を待ちます。